構むずいな。今回も土砂拳で弾いた後10分間練習したバージョンもあるよ。ぜひ最後まで楽しんでてね。初見で弾いてみよう。やばい。ガリッタチアロー青のスミカー。おー、知らんな。初めて弾いた。テンポは152。あれ早いやないか。何？何の曲なんだろう。キタニ。厚や青いベンチ。この声が青いなんかっすよね。早っ。 OK 頑張ります。ガランの曲ですか。技術改善第2期のオープニングです。
呪術廻戦1、2話くらい見たことあるけど、シーズン1結構爽やかですね、これ。そうですね。そうですね。待ってなんかドロドロした系かと思ってたら、オールドレイム一回やっとったしね。何の曲覚えてる。第一期の最終回の激闘のシーンでコールドレイムさって挿入だ。めっちゃかっこよかっこいいね。問題です。はいはい。呪術廻戦の主人公の名字こんな漢字を書きます。はい。何と読むでしょうか。俺一番上のね。うわっ、ラツイブブ。あと2回。あ、何も答えだったの。そのまんま読んだらいいんだよね。とこしブブ。ヒント、山菜です。山菜。これで分かったらすごい。俺は小っちゃい頃あのよく食べてました。そこら辺に生えてるやつを皮むけば食べれるじゃん、ね、え、田舎だもんね。早んな。ラストだよ。タンポポ。正解はイタドリでした。あー、聞いたことあるわ。トラツエとか言ってイタドリ、あるんだね、そういうのね。はい、聞いてみます。マックスやん。北に立つや、カタカナ見たことあるわ。北に立つや、南に静か、東に常に、西に風や、真ん中に。なんかピアノで弾いたら爽やかだったけど、弾いたらそんなことなかった。バンドサウンド、シャイムが聞こえた。いい声だね。ありがとうございます。何十分の練習できますか。みんなね、10分練習。はい。普通に言っちゃった。夏や三、青の隅が。します。かっこよくしてね。
まで何ま、ま、何どうしたま、いかがでしたか。とっても爽やかな曲ですね。原曲聞いてないけど結構疾走感あるよね。え、疾走感、なんか青空を駆け抜けるようなそんなイメージの曲でした。ピアノ、しかしね、銀字記号がうん、いやいやいや、コードがちょっとちょっとややこいとこがありました。光達也さん、青の住処、聞いてみてください。技術回線も見てみてね。まず君がね、何やー、皆さん駆け抜けていきろよ。この声が枯れるくらいに君に好きと言えば、好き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 、枯れる枯れる枯れる、好き、声が枯れるて、好き、やめとけやめとけ、好き、明日演奏会や、やめとけMC せなかんやろ、枯れたあかん、別れちゃうだ。もう演奏会、明日の演奏会はもうダメです。中止です。皆さんもすいません。明日の演奏会は中止になりました。ベンチに変わるあの青春ソングになるかもしれない。今中学生たちね、そう、多分聞いたことない子いっぱいおるもん ね、聞いてみてね、若い子、若い子、若い子知っとんじゃん、呪術回戦見るから、じゃあ青いベンチ、青いベンチ、青いベンチを聞いてみてねとそういうこと